様こんにちは。ペットリフォームのセラフ榎本です。今回はロシアが原産国の犬種をご紹介いたします。まずシベリアハスキーです。先祖はシベリアの極寒の地で生息していた犬とされています。長距離にわたり重い荷物を引くことができる体力を持つ運搬犬として活躍してきました。またシベリア北東部の遊牧民であるチュクチ族とともに厳しい寒さの中で暮らしてきた犬種です。次にサモエドです。トナカイを連れた遊牧民と共に過ごし、トナカイの牧畜やソリを引く役割を果たしてきました。最後にボルゾイです。その優雅でスタイリッシュな姿と類まれなる俊敏体力を持ち合わせた狩猟犬です。大型犬ですが気品あふれる姿の通り温厚な性格で家庭犬としても人気が高い犬種です。ロシアが原産の犬種は寒い土地のロシアならではの紐が長く大型の犬種が多いのが特徴的でした。以上でロシアが原産国の犬種のご紹介を終わります。ペットリフォームのご相談お見積もりはセラフ榎本にご用命いただきますようよろしくお願い申し上げます。